当時のね滑川アイランドのパンフレットがあったんです。ここがもともと正面だったんですね。で当時はなんか特急も止まったらしいんですよね。開発でもすんのかここ。狙ってる狙ってる。はい、こんにちは、テリーです。こちらのチャンネルでは千葉の秘境をドローンを使って探検してます。はい。で、今回探検するとこは、勝浦市浜滑川という場所にある、というかね、もう閉園して今年で23年が、経過する滑川アイランドの跡地になります。実はこの滑川アイランド、子供の時に親に連れてってもらってまして、フラミンゴがねたくさんいたって記憶はあるんですけれども、もう30年以上前になるので、もう正直ほとんどね記憶がないんですよ。ただね、最近父が当時の写真とか見せてくれるようになりまして、その中にねなんと、当時のね滑川アイランドのパンフレットがあったんです。これはもうね見に行けということだと思うので、行ってみたいと思います。であとはね、実はこの周辺、5年以上前なんですけど、お気に入りの場所としてFPV ドローンとか飛ばしまくってた場所にもなるので、当時のね映像を交えながら、ご紹介できればと思っております。はい、というわけでね、一体どんな景色を見せてくれるんでしょうか。早速行ってみましょう。はい、ではね、この多分山を越えた向こう側が、その滑川アイランドの跡地になると思うんですけれども、その前に滑川アイランドの正面側ですね、ちょっとそっちを見ていきたいと思います。浜滑川なんだ、滑川じゃないわ。これだ。おお、危ね。超オーバーランスだった。ここがもともと正面だったんですね。当然行けないようにね、頑丈にバリケードはされてる感じが見えますね。でも駐車場もそこそこ広かったのかなとも思うんですけど、そうでもねえか。なんかディズニーランドとかと比べちゃうととんでもなく狭く感じますね。受付小屋みたいなのは残ってるんですね。ここまでは行けると。じゃあ僕はこれをどうやって見ていくかというと、海側から見ていきたいと思います。でも駅もあるんだよね、滑川アイランドの。ちょっと駅も見てみたいね。もうちょっと行ったところにあるね。一応観音式なんだ。困ったな。観音式だとここら辺にいないと反応しなそうだな。いやー、こうやって見ると全然やっぱり寂れてますよね。当然か、降りる人もいないわけだからね。でこれが駅からの歩道橋だったわけですね。滑川アイランド駅、無人ですね。ここが駅前。駅は無人だけど、滑川アイランドができて6年後ぐらいに確かできたんですよ。で当時はなんか特急も止まったらしいんですよね。2007年だか9年ぐらいにここの駅をちょっと建て替えたと、そんな感じの記録があったように思います。はい、じゃあちょっと海側に向かいましょうか。開発でもすんのかここ。それとも崖崩れがあったからこうなってんのか。なんか5年ぐらい前に来た時とはだいぶ様変わりしてますね。よくここからドローン飛ばしましたね。多分ここからもね、見えないか、ギリギリ見えないですけど、ここめちゃくちゃ暖かいんですよ。今からこの下をずっと通って、あそこの岬を回って滑川アイランドの、下の辺りまでは行けないと思いますけど、行けるとこまで行って、
そこからドローンをちょっと飛ばしてみたいと思います。多分この上が汚染の火があるところですかね。うおー、すげえ。船虫が踏んでしまいそうなぐらいいる。よいしょ。船虫気持ち悪い。ちょっと多すぎる。よいしょ。ここ実はね、よく来てたんですよ。FPV ドローンのね、練習というか遊びでね、よく飛ばしてました。今見過ごしちゃったけど、あそこに鳥居があるんですよ。今ね、潮がだいぶ引いてる状態なんで歩きやすいですけど、この後潮が満ちてくるんで、とっとと終わりにしないと。ここら辺から飛ばせる範囲で見ていきたいと思います。ちょっとね、ドローン自体では見えないんだけど、多分僕よりもだいぶ下にいると思うんだけどね、わかんないのよ。ちょっと怖いから一回戻しましょう。怖い怖い怖い。狙ってる狙ってる。怖い怖い怖い、危ない危ない。もうラジコン感覚で逃がしたという感じですね。いやー、危なかった。お邪魔しました。はい、という感じで滑川アイランド跡地いかがでしたでしょうか。
上空から見てね気づいたのは小さい山がたくさん連なってて起伏のある場所なんだなってことでしたね。でパンフレットにもそんな感じが書かれてたんですけど、もっとドーンと開けてたイメージがあっただけにちょっと意外でしたね。なのでちょっと視覚が多すぎてですね正直よく分かんなかったと思いますが無茶したくなかったので、あとはね想像力を働かせていただけたらと思います。そして追加情報としてこの滑川アイランド、実は最近まで勝浦シーサイドパークリゾートとしてね生まれ変わる話が進んでたんですけれども、例のウイルスの影響で一旦再開発がストップしちゃってるらしいんですよ。でももし完成したら2つのコンセプトの違うホテルがねできる予定とのことなので、現在ここの所有者さんでもある、強立メンテナンスさん、ぜひとも話をね進めていただけたらと思います。特にね最近は森の中のアスレチック施設なんて、どこも人気ですし、山の高さをねなんか生かしたジップラインとかキャンプ場もあれば流行ると思うんですけどね、なんて勝手なこと言ってすいません。あと最後に今回襲ってきた猛禽類はおそらくトンビじゃなくてねノスリじゃないかなって思いました。いわゆるタカですね。彼らがトンビと明らかに違うのは小回りが利くのとハヤブサみたいに急降下で突っ込んでくるんで、久しぶりにちょっとヒヤヒヤしましたね。こんなこともありますんで、海で飛ばす場合はねくれぐれもドローンから目を離さずに飛ばすことをお勧めします。はい、そんな感じでね現場からは以上になります。参考になったよって方はぜひ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。そして滑川アイランドのね思い出などもありましたらぜひシェアいただけたら嬉しいです。で来週はね、これまで何度もドローン撮影してた有名な場所なんですけれども、古い地図と見比べてたらどうやら歴史ある古い遺跡が残されているということを知ったんですよ。なのでその遺跡にフォーカスして探検していきたいと思います。お楽しみに。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。